こんにちは。タイマニン RPG エクスタシー、やっていきます。本動画では入手難易度の低さ、ユニット自体の強さなどを考慮した、おすすめの低レア、配布ユニットを紹介していきます。装備はナーフ後のもの、スキル設定が可能などタイマニン RPG の初期とはまた違う部分があったりするんですよね。現代タイマニン RPG とは違った面白さがあるので、RPG プレイヤーの方も気軽に X を遊ぼうね。一応グローバルなゲームということで、今回は英語字幕も用意してみました。画面右下の歯車マークから英語字幕を選択していただくと、機械翻訳したガバガバ英語が見れます。ってことで日本語なんてわっかんねえよって方はそちらをぜひどうぞ。それでは本題に入っていきます。まずはこの人、来撃のタイマニン、水木ゆき風。イベントアーカイブで確定で入手できる配布ユニットで、タイマニン RPG 最初期でも大暴れしましたがエクスタシーではそれ以上に強いユニットになっています。まずステータス面ですが、タイマニン RPG よりも強くなっており、攻撃面は控えめなものの耐久はそれなりにしっかりあります。リーダースキルが部隊全体の ATK15% アップに変更されており、リーダー適性もかなり上昇しました。そしてこの雪風の強さはなんといっても奥義、味方全体の ATK、DEF、SPD を60% 増加します。まだまだ最初期ですし、エクスタシーのみをプレイされている方にはまだわからないところだとは思うのですが、このゲームは、バフでバフ、が超重要です。多分時あたりのイベントでバフの重要さを思い知ることになると思う。RPG の基準でいくと5年経った今でも3種類の 60% バフはかなり強めであり、さらに奥義演出をカットできるエクスタシーではネックであった演出のため戦闘が長くなる部分もなくなったため、今後数年単位で使っていけるユニットだと思います。このユニットを育てて編成するだけで部隊の安定感も火力もかなり上昇しますし、しかも確定で入手できるイベントアーカイブユニットなので、エクスタシーを始めたらまずはこのユニットを確保して育成するのが良いと思います。装備は耐久を上げつつ SP を毎ターン入れてできるだけ奥義を早く起動させるこの組み合わせが良いかと。シックが実装されたら4セットはそれで確定になります。奥義演出絡みの追い風がまずあり、イベントアーカイブで常時無償確定入手可能で、さらにステータスも上がっているため、もともと強いユニットでしたが、エクスタシーではこのユニットを軸に部隊を組むことが増えそうなので、同じ種類のバフは重なって発動しないということもあり、ATK、DEF、SPD バフ持ちの他のユニットはガチャを引く優先度合いが少し落ちるかもしれません。そのくらい有用なユニットです。続きましてはこのユニットは必殺技で味方全体に SP35 を3ターン継続で供給できます。SP 回復要因を部隊に入れることもこのゲームでは必須であり、R という低いレアリティでありながら高いクオリティで SP 回復要因を担ってくれます。初期環境ではそもそも毎ターン必殺技を打つための SP を用意するのが大変ということもあって、1回打てばしばらく持続してくれる継続回復系の方が便利だったりします。そこも含めてこのユニットは非常に優れていますね。同じ役割を持てるユニットとして効果はアスカもいますが、こちらはガチャ排出の SSR なので入手はかなり難しいです。その点はは R なので入手難易度が低く、フレンドポイントプラスガチャからも排出されるので、どうにか頑張って確保して、部隊に入れてあげてほしいユニットです。続きまして、来撃のバレンタイン、水木ゆき風。ステータスは、RPG、より HP が1000上がっていて耐久面がちょっと良いですね。このユニットの強さは、スキル1、であり、味方全体の HP を 20% 回復することができます。HP 回復要因を組み込むことはこのゲームでは必須であり、最初はユニットの覚醒や育成も大変ですが、このユニットは、スキル1で HP 回復を行えるので、覚醒を行わずとも最初から HP 回復要因を任せることができます。しかもレアリティが R なのでかなり入手難易度は低く、フレンドポイントプラスガチャからも排出されます。最初期は HP20% で回復で足りることも多いので、かなり強いユニットです。
特に最序盤は HP 回復要因として大活躍しますが、他のより強い回復要因が手に入ったとしても必殺技で状態異常解除を担当できるので、育てて損のない、かなり完成度の高いユニットだと思います。続きまして翡翠。スキル1で HP が最も少ないユニットに 40% の HP 回復を付与。必殺技で3ターン継続の HP15% 回復を付与できます。スキルの構成が HP 回復に特化しているユニットで、スキル1も必殺技も、どちらを使っても強いですが、部隊のメインヒーラーとして使うのであれば主に使用するのは、必殺技、スキル1で SP 消費が少なく、回復量が HP20% と多めなのが雪風で、必殺技で SP 消費が多いものの3ターン継続の回復が入り、しかし回復量は 15% と少なめなのが翡翠と、どちらも一長一短あるので、お好きな方をどちらか選んで使ってあげるのが良いでしょう。ってところなんですが、SR であり入手難易度が上がってしまいますが、HP ヒーラーはアンジェ、それからナディア。この二人のどちらかが手に入ると盤石です。この二人は3ターン継続の 20% HP 回復を打てるので、HP 回復スキルとしてはバレンタイン雪風と翡翠の良いとこ取りをした感じで、初期環境では最強の HP ヒーラーとして君臨します。ナディアかアンジェのどちらかがいればしばらく HP ヒーラーは安泰だと思います。特にステータスが耐久よりに高いナディアは非常に優秀ですね。エクスタシーから始めた方でもちょこっと分かってきていると思うのですが、このゲームは高いレアリティのユニットを適当に並べるのではなく、ユニットの持つロールを理解してあげて、部隊に役割を持つユニットを増やすことで強い部隊を作る、というゲームです。例えば、最初に紹介した雪風、ワイト。それから紹介した HP ヒーラーの中からもう一人を選び、部隊に組み込んであげて、残った2枠にアタッカーを入れてあげれば、最初期の環境であればほとんど全てのクエストをクリアできるので、まずは部隊の中核になる彼女たちの入手育成を目指していきましょう。以上、普段はタイマニン RPG の動画を投稿していますが、エクスタシーもプレイしているので、ご質問やこういう動画が見たいというリクエストがあれば、コメントいただければ回答したり動画にしたりします。X もやっているのでよかったらフォローしていただければなと。あと日本語と英語どっちもわかる人よかったら動画の翻訳してくれると嬉しいっす。エクスタシーは日本からだとプレイするハードルがめちゃくちゃ高いんですが、遊んでみると面白いのでプレイできる環境の方はぜひ。といったところで今回はこの辺で、ご視聴いただき、ありがとうございました。